食事について聞かせてほしいんですけど、はいはい、先生は普段どんなお食事を取られていますか？見ての通りめっちゃ忙しくって、はい、以前はですよ、はい、もう家でご飯食べないと、あ、外食いうぐらい外食したりとかいろいろしてもやってたんですけど、はい、やっぱ朝ごはんの大事さを認識していて、朝はもう起きたらまずご飯食べる前にまず僕ラジオ体操派なんでいいですね、1、2って僕ぐらい年取るとラジオ体操ぐらいが精一杯なんで、ちょうどいいんですね。 NHK6 時25分からなんで、それをしてから、はい、その後は長年考えてきた毎日スペシャルスムージーをまず飲んで、それから朝ごはんを食べるという生活してます。スペシャルスムージー、噂ではたくさん聞いて本でも読んだんですけどもう一度ご説明いただいてもいいですか？スペシャルスムージーって大したことなくてですね、豆がいいと思ってますから、まあ、タンパク源であり、いろいろ食物繊維もちょっと入ってて、で動物性じゃないので、まあ、豆乳をベースにそこに食物繊維を 5g 入れて、パウダーを 5g 入れて、青汁の粉末みたいなのがあるんですよね。こう緑茶風味の青汁を入れて、オリーブオイルかアマニ油かどっちかで、アマニ油の方が多いかもしれないですけど、で、きな粉で味付けしてバナナを1本入れてスムージーを作ると。いいですね。これまあ以前は妻も優しかったんで、そんな今も絶対優しいですよ。毎朝作ってくれてたんですけど、この頃ちょっと違うなと思ったら作り置きしたやつが出てくるとすぐ分かるね。スムージーで作り置きは良くないですね。ちょっとね、なんか分離しちゃったりとかなりますよね、出来たて。まあでもこれはさっきも食物繊維が皆さん 5g から 10g 足りてないよという話してましたけど、朝から 5g 飲んでますから、ね、もうだいぶリードしてますよ。底上げできますよね。そういったやっぱりパウダーとか粉末に頼るってことも大事なんですか？この前ですね、僕ね、ルミナコイドやってみたんですよ。ルミナコイド入れてみた。はい、まあ、それも全然いけます。お、もう少し豆乳入れた方がいいと思うんですけど、ルミナコイドなんかもかなりいけると思います。うん、パウダーに頼るってことも大事ですよね。頼ってないですよ、そこ上げ、そこ上げ、忙しい僕としてはですね。で、あと夜はできるだけさっきみたいにカロリー制限するようにしてて、最近僕睡眠を自分でモニターしてるから、はい、寝る3時間前からはお酒は絶対飲まないようにしてて、コーヒーも夕方以降はあまり飲まないようにするとかいう、なかなか大変ですよ。いや、ねえ、ね、本当意外とシンプルなんだけど続けるっていう習慣にするってことが大切ですよね。続けることが大事ですし、一般の方ってなかなか自分がやってることが本当に正しいかどうかとかチェックができないですよね。信じてるだけでなかなかチェックできないので、そこは難しいんですけど、僕なんかはやっぱりちょっとした知識もあるし、医者ですし、今やこうウェアラブルデバイスがいっぱい発達してきてるので、僕はもうウェアラブルデバイスを使って自分自身の生体情報を入手して自分で勉強しながら反省しながらやってます。まさに今リングとして使われてますもんね。あ、リング、そうですね。これからの時代は自分ってどういう体してるんだろうっていうことを期間を頼ってで調べていって、それに合った生活をしていく、食生活をしていくってことが大切なんですね。いや、もうこれからはもうヘルスケアは自分でやる時代ですし、病院に行って私を健康長寿にしてください言われても、病院の人たち何のことかわからないので、ね、やっぱり元気で長生きとかいうことを考えると、ヘルスケアを自分でどうやって進めていくかっていうのはすごい、もうこれから大事ですし、おそらくそこにまたいろんな人たちが余計なおせっかいいっぱいしてきますから、まあ、それをうまく取り入れていくのも大事です。確かに自分で自分のことを教育するって大切なんですね。まさにこれを見ている皆さんはバッチリということで、多分あれでバッチリです皆さん。私は腸活を始めたばっかりの時って、いろんな情報がとにかくネット上であるんですよ、ありとあらゆるものをしてきて、失敗もたくさんあって、極端に食物繊維を取りすぎてた時期っていうのがあったんですよ。とにかく野菜しか食べてないっていう風になっちゃった時があって、その時によく今言われているシーボって言って、小腸がものすごいパンパンになってしまった経験があって、日本人はやっぱり真面目だからこそ言われたことを極端にやりすぎちゃうっていう側面もあったりすると思うんです。そういった方に対して何かアドバイスありますか？シーボーっていうのは本当の病態は腸内細菌の異常じゃないかって言われてるんです。あ、発生しすぎちゃった。そうなんです。これは非常に大事なことなんですけども、食物繊維が体にいいとは言うものの、それは健康な人の話をしてるんであって、あ、
腸管の運動が調子悪いとか、病気で病院にかかってられるとか、よく過敏性腸症候群とかいう病気で治療してるとかいう患者さんも今ものすごく多いんですけども、はい、お腹にいい食物繊維っていう話聞いたからと言ってですね、うん、お腹の調子が悪い人が食物繊維だからって摂取しすぎると良くないことが起きるんですね。それだったかもしれないです、はい、私も。何が大事かというと、食物繊維ばっかりにするとどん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 発酵が進んでしまって、発酵っていうのは体にいいものの中にガスも作りますから、そういういろんなガスによってお腹が張ってきたりしたりするんですね。だからそこはきちんと分けて考えるべきで、病気の方は病気の方でそれなりにいろいろときちんと注意しなくちゃいけないのと、はい、なんとなく僕らは食べ物に対して今まで栄養士さんもよく言うんですけど、この食べ物は何グラムあたり何カロリーと、この食べ物は脂肪が多いけど何カロリーという、そういう情報はあるんですけど、はい、それっていくら計算しても食べた後にちゃんと吸収されるかどうかということは全く考えてないので、これからは食べたものがお腹の中でどのようにして分解されて、どういうふうにして吸収される個人差っていうのがあって、そこにも腸内環境が関与しているのも明らかになってきているので、お腹が整わない前に偏った食事をするのは決していいことでは僕はない。そうなんですね。人それぞれ食物繊維取りすぎるとそうやってちょっと張ってしまうっていう体質の方もいるし、っていうことですよね。ベースの食生活をもう少し見直すということが大事だと僕は思います。自分が普段どういったものを食べているか、それによってやっぱりお腹って今できてますもんね。いきなりやっぱり食生活変えるっていうのも良くないんですね。私はいきなり変えちゃったから多分びっくりしたんですかね。